本日も動画をご視聴いただきましてありがとうございます。今回はですね、とあるプロの方のイベントがあって、こちらドラゴンボールさんに来ております。4ゲーム投げて、私どれぐらいでした、900パンで10点もらって900チョロで、すごく絶好調な感じで今その直後に撮影してるんですけど、なんとですね、今回スペシャルゲストというか、そのプロ本人と直接対決ができるということで、タイフーンリーダーのリッキーさんからご縁をいただきまして、とんでもないスペシャルゲストをお呼びしたいと思います。ではどうぞ。はい、どうも。はい、はい、ということで山下プロです。はい、よろしくお願いします。立花ボールの山下です。お願いします。ありがとうございます。イエイ。はい、すごい、やっぱ緊張します。絶対緊張してないよ。YouTube でずっと見てたんで。ありがとうございます。はい、ヨーピーチャンネルって後で概要欄に貼っておくので、はい、そうですね、みんなも見てほしいんですけど、はい、ヨーピーチャンネルとか、あと IO リーグにも出てましたよね。ああ、そうです。オレンジサンダース、そうです、リーダーとしてできないんですよ、これが。あ、できた。難しい。もう本当に今大活躍されていらっしゃる。とんでもございません。ということで、はい、本当にありがとうございます。いや、本当ありがとうございます。私も貴重な機会をいただいて。はい、で今日一緒に4ゲーム投げて、でこれからまた1ゲームマッチをやっていきたいと思うんですけど、ちょっと1ゲームマッチハンデなしだとさすがにちょっと山下プロの勝利がもう目に見えてるかなと。あんなに打っといて。あんなに打ってたのにハンデをもらうんですね。いや、レイン同士でちょっとさっきレイン、そうですね、はい、はい、やりましょう。まだ打ってきれてないなと思うので、はい、ちょっとしたカトピープロと同じビジュアルカード、はい、左手投げ、はい、両手投げ、はい、ハウスボールですね、はい、ちょっと私の独断と偏見で、はい、カード引いてくださいって感じで、いいですね、意地悪ですね。本当にね、可愛い顔して意地悪ですね。本当に、いやいや、いいですよ。ありがとうございます。これ私が使うことはできないんですか、負けそうになった時。今までいない、使ったことないんですけど、いいですよ。今までいない、いない、負けそうになった時にプロがこのカード使うみたいなのはない。ない。ああ、なるほどね。けど、あ、うん、大丈夫です。面白い、やってやろうじゃねえか。はい、でも使っていいとこ見てみたいので、そうですね、私も頑張ります。それもそれでね、はい、楽しくやりましょう。はい、あとはなんか30点ももらっていいですよ。本当ですか。いいです、いいです。優しい。優しいでしょ、はい、そう、優しい。いいよ、負けそうだったらカード使うもんだから。そっか、忘れてた。頭いいですね。はい、大丈夫ですよ。ということで、うん、30点のハンデと、はい、こちらイジュアルカード3種類使って、はい、1ゲーム対決していきたいと思います。はい、じゃあよろしくお願いします。お願いします。では山下プロ、よろしくお願いします。よっしゃ、お願いします。行きましょう。行きます。さあ、行こう。投げるボールはソリューションブラックね。行きます。どうだ。あー、無事。あー、無な。笑いすぎだから。笑えない、笑えない。さあ、行こう。セブンテンか。そうか。よし、チャンスかも、ね、私が今投げているボールはさあね、マークウェブちゃんです。来たよ、記念すべき1フレーム目。じゃあ行きます。よいしょ。あ、やばい。あ、はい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 。半分以上優しさでできてるな。やっぱ最初は優しく、体の半分が優しさでできてる。あ、スコアが、アメリカンではあるんだけど、シングルアメリカンなので、山下プロから。はいはい、なるほど。美味しかった。ルール分かってませんでした。大丈夫大丈夫。優しい。私の緊張をね、ほぐそうとしてやってくれたということでね、前向きに捉えていきましょう。じゃあ天秤ですね、取りましょう。端っこのピン取れた。端っこね。よっしゃ、行こう。素晴らしい。よ
し、ここからが本番ってことでいきます。あ、お願い、ノーヘッドはダメ。よいしょ、はい、あー、おーすごいよ。カード使うのは俺だけでした。やめて、ほんとね。ぜひストライクお願いします。よし、ほら、わー、わー、よし、かっこいい。何も言わない、何も言わないから、何も言わないよ。山下プロ、もしよかったら、え、あ、もしよかったらですね、ぜひストライク出た後に私のポーズもやっていただきたいんですけど。いいですよ、やってこうやってやればいいの。あ、そうです、そうです、okay、ちょっと可愛くやればいいの。いいよ、やりましょう。よし、じゃあお先にダブルいきます。あ、薄いか。おお、さっきまでとちょっと違いますね。ありがとうございます。さあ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 、あ、そうですね、行きましょう、行きましょう。どうだ、うわー、かわいい、かわいいでしょ。ちょっとね、ちょっとかわいくやったんだ今。すごい、よし、よし、ちょっと本気出して。ハンデカードはまだいいかな。ハンデカード、早っ、ハンデカード早っ。わあ、でもターキー出たら大きいね。まずは私がストライク入れます。あ、やばい、あー、やばいぞ、いきます。あ、どうしようかな、1投目でいきます。1投目で、お、いいじゃないですか。ねえ、意地でも取ろうという気持ちがね。よいしょ、あー、おい、これですよ。やった、この気持ちですよ、ね、危ない。あ、まあ、ここターキー出たら痛いな。そう、これ来ればターキーですからね。カード使わないの、カードカード使わないの、カード、あー、これはカード使わないの、使います。あー、まだ分からんな、30品あるしな、早っ。じゃあ、じゃあ後で、じゃあ投げる前に、投げる前に、強い、さすがプロだ。さあ、右のレーン、ちょっと薄めだったけど、どうなの、外が甘いんかな、右側だけね。さっきと全然違う。やばいよ、カウントも悪いな。大丈夫ですか、気使ってない。大丈夫ですね、ちょっと気使ってるかもしれない。やめて、それならいらないよ。もうバシバシやで、バシバシ。めっちゃ苦しい。ウィー、あげー、よいしょ、ありがとうございます。危ねえ、すいません、ちょっと、はい、投げる前に、はい、早速意地悪く、あ、ちょっと投げてからでいいですか。ちょっと待って、ちょっと待って、投げる前に、え、投げてからじゃない。はいはい、私の意地悪カードをぜひ引いて投げていただきたいと思います、はい、一番狙いは何ですか。両手投げ、俺両手投げ苦手なんです。あ、そうなんですね、はい、じゃあ両手投げが当たりますように。これガチで引くんでしょ。ガチで、はい、じゃあどうぞ。あ、左手投げ。左手投げ、これうまいっすよ。本当ですか、はい、見てみたい。いいよ、山下プロの左手投げ見たことないよ、みんなね。ないですね、マジで。いくから、レアです。いくよ、お願いします。フレームアウト。YouTube 失格。
しいんだよ、もう優しい、優しいじゃないよなんだこれ、これ左手でよかったね。次ももう一回左手、あ、次の1フレームずっとです。まあいいよ、いい右で投げてもミスするからよし、お、どうだ、うまい、見た、うまい、もう今のこれでしょ、本当にこれやるやつでしょ、はい、やった、ありがとうございます、イエーイ、すごい、すごい、 YouTube YouTuber みたい、さすが、順番に強い、いやでもこれはでかいな、恩恵いけよ、よし、よいしょ、おぉ、まずノーヘッド多い今日いや投げて投げてもう笑っちゃってんじゃん、あははって、はい、お願い、あーよかった、あーよかった、オッケー、ありがとうございます、だってノーヘッドはない5フレ時点で山下プロが4フレ90スピンのスペア、私が4フレ71スピンの5フレスペアなんですけど、はい、うん、ハンデ30点あるのでワンマークリード、俺はワンマーク負けてる状態、はい、しかもあと2種類待ってますから、そう、もうここから口聞きません怖い、もう口聞かん負けたくないもんねさあここでストライク出たら大きいです、ターキーの後の1のダメージがでかいよし切り替えていこう、さあどうだ、おおなんか見えた、危ないからなんか見えた、やっちゃってるよね今のよし、スペアだ、惜しいな何が惜しかった、セブンテンが惜しかった、ストライクじゃないね、その言い方はよし、取ろう、うわ完璧、すごい、ナイスカバー、どうも、いやー、最後は1回しか出てない、早く逃げなきゃ、おぉ、あーした、おお何や、やっちゃったね、もうえ、プロボーラー今までやったことないんですか、プロボーラーがカードを使うのは ないですいないです、ゼロです、そのルール起きて俺破っちゃおうかなまだ使わないけど今使っちゃう、いいよ、え、今は大丈夫ですなんてでも頑張れる気がしますそりゃそうよが明るくなりましたねさっきよりも、でさっきもノーヘッド連発だった、そうさっきの顔と全然違うやばい、安堵しすぎた狙いますね、さあ竹山凛選手トライ、ドンマイ手だけよし並びましたよ、いやめっちゃいい勝負だこれ、あれでしょ、悩んでる時カード出される前に俺投げちゃえばいいんでしょ出そうかな、出そうがいいですかね、もう投げちゃうよ早くしないと、出します、出します出しますよしちょっとさすがに4分の後、はい、ストライク出されたらちょっときついんで、はい、じゃ残りの2種類どっちか引いてもらいたいと思います、はいどうぞ、ハウスボール俺さっき練習したから
行けちゃうよ。お、どんな感じなんだろう。マンスタプロのハウスボール、ストライクなるか、はい、いきますハウスボールね。さあ、どうだ。ふぅうまくいきすぎ。うまくいきすぎ。絵的には全然面白くない。そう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 。そう、男の子の負けず嫌い出ちゃった。ここからオール入れなきゃな。入れよう。あー、来ましたよ。入れよう入れよう。面白くなってまいりましたよ。おー、しっかり投げた。よいしょ。あ、よかった。ありがとうございます。オッケー。ちょっとダイマストプロすいません。はい。テンフルはちょっとしっかりこう統計してるところをお見せしたいので、はい、ギューフレはちょっと意地悪か使っていいですか。結果使い切って俺使えるカードねえみたいな話じゃん。はい、いいですよ。本当ですか。はい。もう一番得意な両手投げ残ってます。思ってないでしょ。一番俺が苦手だって知って出してるでしょ。いや、ここファンデーションフレームなんでぜひ。知ってる。だから出してるよ。よし。お願いします。はい。これストライクだったらすごい。山モンテね。山モンテ。山モンテね。あ、よか。山モンテ。しかも結構真剣に投げてうまくいっちゃったですね。これまた YouTube 的に面白くないよ。いやいや新しいです。いやでもこれどうやって取んのよ。左側のピンなら分かるけど、ハウスボールで両手投げも OK。 そんなことしないですよ。これは練習してる。頼むよ。いけいけ。わあ終わった。今うまくいったと思ったのに。これチャンスかも。このカード悪いな。これチャンスだ。何何何、めちゃめちゃまた面白くなっちゃったじゃん。ストライクいきます。よし。そうやってさ、そうやってやるんだよ。させんさせんみたいなね。出ると思わなかった。ヒューフレ時点で山下プロが177点で、私が8139のヒューフレストライクまで来てます。スペアのちょっとやったらもう勝ちです。もう計算する頭もない。パンチアウト出したとってプレッシャーにはなりませんけどね。勝負は最後まで何が起こるかわからん。試合放棄させるから。でこれ次来ないと俺のボールを隠したのも全てが無駄になるから。絶対持ってくる。どうだ。うわうまい。うまい。すごい。意地悪カード3個引いてでも必死だよね。必死。テープ剥がれちゃって。さすが。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。え、山下プロこれそのまま投げていいですか。いいですよ。そう。だってこれスペア取って8本でドーピンでしょ。スペア取って9本で勝ちでしょ。はい。ストライクだったら俺負けでしょ。そう。ストライク取ればいいんですよね。ストライク出したら勝ちですよ。取ります。ストライク出したらです。出たらの話。スペア取ったらの話です。はい、じゃあ皆さん見てくださいね。おー、しっかり投げた。おー、分かってる。え、これだってさ、一番端っこですよ、ピー。
あんな端っこのピン大丈夫です？ちょっと右行ったら落ちるからね。左行ったら曲がるし、あんな端っこのピン取れないよ。さあここ大事だよ。何度もこのプレッシャー乗り越えてきました。山選手テンプレ取ります。おーい、いやいやまだ決まってないから、まだ決まってないから。さあ面白くなってまいりました。9本で勝ち8本で同点。よし。ちなみに今まで引き分けは？引き分けはありません。ないんだ、はい、勝ちか負け、はい、おい面白い。あーお願い。よいしょ。おーあー持ってる、はい、なんと、なんと同点。177対207、30ピン半でだから同ピン。同ピン。マジ？すごい。これやばいでしょ。初めて。さあどうします？宝くじを呼びましょうか。支配人。支配人。支配人。リンチャンネル初のプレーオフ。やば。初めてです。そうですね。そう、初めてね。簡単に説明します。はい。今さっき1ゲーム終わりまして、はい、山下プロが207点。そして私が177点、ハンデ30点あるので、はい、トータル207点。そうです。同点になっちゃったんですよ。ちょっとリンチャンネル史上初めての、やばあの結果になっちゃったので、サドンデスというか、プレーオフ。よし。1球マッチ。一球勝負。一球勝負で行きましょう。はい。じゃあ先行を。これから行きます。どっちでもいいですよ。じゃんけんで決めます。投げるレーンと投げる順番、勝った方が決められる。あ、なるほどなるほど。はい、最初はグー、チョキ、ポイ。どうぞ。どうしよう。私2番目でいきます。2番目、はい、いいんですか。わ、はい、かりました、はい、投げるレーンはどっちがいいですか。さっきストライカー頼みました。 OK、 じゃあ27番レーンの2投目。じゃあ俺27番で1投目投げます。はい、いい、お願いします。よし。ちょっとストライク、ストレッチが強いからちょっとあれなんで。何動画の尺上、あれそうです。ワンショットでこれ出してきたらマジですげえよ。嘘です。 OK。 よろしくお願いします。よし行こう。1投目、プレーオフハンデはございません。10本倒せばいいんだよな。そう、10本倒せます。10本倒せばいいんです。10本倒せばいいんですよね。おお。いやー惜しい。入りました。すごい、ありがとうございました。ありがとうございました。素晴らしい。よし。イエーイ。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。今さっきですね、うん、1ゲームマッチ対決して、なんとまさかの同点からのプレーオフ、はい、1回で決まっちゃいましたね。いやー、でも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 ですよ、このルールで引き分けになってプレーオフってなかなかですよ。初めて、ね、初めてです。僕必死でしたもん最後。必死。そうなんですか。そうですよ。全然もうポーカーフェイスでなんか。いやポーカーフェイスとか必死ですよ。ターキー。本当ですか。勝負は何があるか分かりませんね、最後までね。いや本当に最後まで諦めちゃダメですね。そう、あ最後ちょっと惜しくも私が9本で、うん、山下プロ見事ストライクだったので、はい、今回山下プロの勝利になります。やったぜ、ありがとうございます。ということで、今回ドラゴンボールさん、宝プロご協力のもと場所を提供していただきまして、今回撮影をしました。山下プロは、現在 YouTube もやっていて、はい、そうです。ヤワピーチャンネルでしたっけ、はい、そうです。すごいですね、登録者数ももう結構何万人っていらっしゃいますね。1万2000人、1万3000人弱ぐらいです。すごい、たくさんね見ていただいて。すごいです。
コツコツやってきてよかったです。はい、あの本当にボールこう何ですか、分析っていうか、うん、投球そうだ、ね、する様子とかも、うん、いろいろね、はい、これからもあの拝聴して勉強します。いいえ、とんでもございません。ありがとうございます。はい、で、あの今回あのコラボしていただいた山下プロのヤマピーチャンネル の URL ですね、概要欄の方リンク貼っておきますので、はい、ぜひこの後すぐ遊びに行ってください。はい、とっても面白いんで本当勉強になります。あとなんか山下プロすごく分かりやすい解説が、おはい、ありがとうございます。もうなんか聞き入っちゃうような。なんすかこれ、こんなに褒められてやっぱり私の勝ちでしたみたいな話ですか？そうですね、めっちゃ褒めてるじゃんありがとうございます。あ、そうじゃないね、はいはい、そうです。はい、本当に素敵なあの YouTube チャンネル運営してるプロなので、ぜひチャンネル登録もいいねもよろしくお願いします。お願いします。はい、今回の動画とっても面白かったなって方は、ぜひグッドボタンと下のチャンネル登録お願いします。そしてヤマピーチャンネルのチャンネル登録いいねまでよろしくお願いします。お願いします。はい、ではじゃあまた次の動画でお会いしましょう、はい、バイバイ。